はい、こんにちは。このビデオでは être と avoir というですね、フランス語で最も基本的な動詞2つの現在形と、そして動詞の主語として使う代名詞。ちょっとめんどくさい、正確な言い方をすると、認証代名詞と言ったりしますけれども、についてお話していきたいと思います。まずはですね、英語の be 動詞に相当する être という動詞について見ていきましょう。この être というのは不定詞という形で辞書に見出し語として載っている形になります。でちなみにこの être のうの文字の上にこういうアクサン記号がついていますけれども、辞書で調べるときにはこのアクサン記号を取った形で調べていただければ結構です。ただのうで調べていただければいいっていうことですね。それではそこにですね、表のようなものが載っていますので、縦に読んでいきますね。一回聞いていてください。発音する文字、発音しない文字、そういったところを気をつけながら一回目聞いていてください。いきますね。Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont。さて、発音する文字しない文字以外にくっつけて読んでるところがありますよね。ちょっとですね、もう一回読んでみますので、単語2つなんだけれどもくっつけて読んだところにこういう線を引いてみるとかしてみましょうか。いきますよ。Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont。じゃあもう一回いきますので、今度はじゃあ皆さんも言ってみましょうか。いきますよ。Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont。Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont。はい。それぞれ2つの単語で成り立っていましたけれども、それぞれの左側にある方が主語の代名詞ということになります。je suis の je は私ですね。一人称の単数、英語で言う I になります。tu es の tu、これ二人称の単数で英語で言う you にあたるんですね。il est, elle est というところですけれども、il は彼、elle は彼女と思ってください。で、ここの2つが il est、elle est というふうにくっつけて読みましたよね。動詞の部分が母音で始まっていて、その前の単語とくっつけて読みました。il est, elle est。右側に行きますよ。nous sommes。nous は私たちという意味になります。つまり、je, tu、il、elle。この4つはすべて単数形ですね。で、右側は今度複数形ということになりますね。je っていう私の複数は nous っていう私たちになるとですね。nous sommes。で、vous êtes、vous êtes、vous êtes。そして、ils sont、elles sont。こういうふうにしてですね、フランス語の主語の代名詞は現時点で8個あると思ってください。で、ただですね、動詞そのものの活用形、変化する形を見ていただくと、il est, elle est、ils sont, elles sont。同じですよね。ですから、この先、動詞の活用形というのは、フランス語の学習においてはどうしても覚えていかないといけないものなんですけれども、il est, elle est、ils sont, elles sont。ここ、2段覚える必要はないです。il estとils sontだけ覚えていただければ、それぞれの助成形は同じものになると思っていただいて結構ですね。で、こうして8個の代名詞の説明をしてきましたけれども、この中で一つちょっと厄介なものが vous になります。この vous が表す意味は3種類あります。一つはですね、左側に書いてある tu っていうのは、日本語で言う君とかお前のような感じで tuという代名詞は普通自分と仲がいい人、友達とか会社の同僚とかそういうですね仲が良い人、親しい人に対して使います。
ですから例えば生徒さんが先生に向かってチュっていうのはさすがにちょっと失礼な感じになりますね。逆に先生の方から生徒さんに向かってチュっていうのはあり得ることかなと思います。で、この右側に書いてある vous っていうのはチュに比べて丁寧な言い方になります。正確かどうかは別にして、一種の敬語と思っていただいても結構です。ですから、チュに比べて丁寧な形はまずは vous なのですが、自分から見て目上の人、一人に対して vous ということもあります。でも自分から見て目上の人が何人もいたとします。例えば会社の平社員の人が部長さん、課長さん、社長さん3人に対して一斉に話すときには何を使うか。これやっぱり vous なんですね。平社員という言い方はあんまり好きじゃないですけども、平社員が部長一人に対して話すときも vous と言いますが、一人の平社員の人が、部長、課長、社長全員に対して喋るときも vous と言います。で、さらに友達同士でお話ししているとき、あるいは仲間同士で話しているとき、親しい仲間同士で話しているときでも、一人の人間から複数に向かって話しかけることもありますよね。これも vous になります。そうすると、tu に関しては、自分と同じような身分地位にある、いわば親しい仲間、一人に対して使います。一方、右側に書いてある vous ですけど、vous には3つの使い方があります。一つは目上の人一人。二つ目は目上の人複数。三つ目は親しい相手複数ですね。この3番目の親しい相手複数の単数形が tu と思ってください。この tu と vous の使い分けですね。これは英語にはないことですので気をつけてください。さあ、その次ですね、お話ししないといけないことは、今の表を見て、と思った方いらっしゃると思うんですけれども、英語と違い、フランス語の動詞は主語によって形が変わるってことです。これを活用って言います。英語の場合には、三単元の S っていう言葉を聞いたことありますか？文法用語で。三単元の AS って聞いたことありますかね？take に対して takes っていう S をつけるみたいなやつですよね。で、これがフランス語の場合には6個の主語に対して起こります。6個って言ってるのは先ほどお話ししましたけど、本当は8個あります。でも最後の2つずつは覚えなくてもいいので、少し節約するために6個にしますね。6個の活用形をそれぞれの動詞に対して覚えていかないといけないんです。で、これは正直大変なことではありますけれども、覚えていくうちに覚え方のコツみたいなものが身についてくるんですね。そしてさらにある一定の法則性はありますので、そのうち楽になると思います。最初は英語にないことなので、ただただ大変だなとか面倒やなっていうような感じになると思いますけれども、そのうち慣れてくることによって、これが逆にいかに便利かってことに気づく時もあるかもしれないですね。さあ、今もここまで見てきていただいたのはêtre、英語でいう be 動詞の活用形について見てきました。その次に書いたのは avoirという、こちらは所有を表す動詞ですね。英語でいう to have みたいな動詞ですけれども、これの活用形を、その下に書きましたのでご覧ください。1回目、聞いていてください。いきますよ。j'ai、tu as、il a、elle a、nous avons、vous avez、ils ont、elles ont。もう一回聞いてください。j'ai、tu as、il a、elle a、nous avons、vous avez、ils ont、elles ont。はい。さてですね、先ほどのêtreの表と比べて、一番最初のところが何か違っていますよね。私を表す je の単語が je suis に対して j'ai になっていますよね。je suis の場合には s、つまり子音で始まっていたんですが、この avoir の et という活用形は a という母音で始まっていますよね。このため je、et じゃなくて j'ai というふうにくっつけた形になっています。この現象については別なビデオでお話しますので、今日はとにかく je、et が本来の形なんだけれど、そうは言わないし書かないで j'ai って言うんだと
理解してください。じゃあ、一通り読んでいきますので、皆さんついて発音の確認をしていきましょう。言ってみてください。j'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont。さてですね、ここの点に確認をしていただきたいんですね。この点確認していただきたいんですね。気をつけていただきたいんですね。être の7番目、8番目。avoir の7番目、8番目の音です。être の方。ils sont, elles sont。これに対して avoir の最後2つは ils ont, elles ont ですよね。ils sont とils ontで動詞が違うことになりますので、ここ気をつけてください。ここ間違える人結構いっぱいいるんですよ。ですからこの点は特に気をつけてください。そしたらですね、今日この2つの être と avoir という動詞が主語に合わせて変化をし、具体的にはどういう形、どういう発音になるかということを確認してきましたので、実際に使った例文を下で見てください。1番ですね。Je suis japonais. Je suis japonais. Je suis japonais って読むんですけれども、私は日本人ですって意味なんですけれども、一番最後のジャポネ、この言葉が最初の文字、小文字になっていますよね。これちょっと英語と違うところで、フランス語ではここを大文字にする必要は基本的にはありません。で、同じく2番ですけれども、il est japonais。彼は日本人ですと。il est japonais。il est japonais って言いますけれども、この2番と3番、elle est japonaise。elle est japonaise。わかります？ il est, elle est は先ほどお話した通りですが、後ろについているジャポネがジャポネーズになりました。ジャポネという言葉が主語のいる、そして主語の L に生と数を合わせていく必要があるってことなんですね。ですから2番の場合には男性形なので、そのままの形なんですが、3番のようにして彼女は日本人ですにすると、このジャポネっていう形容詞を女性形にしないといけない。そこでうの文字をつけて女性形にしないといけないっていうことが起こるんですね。このêtreを使った文は〇〇はバツバツだっていう形の文になるわけですけれども、ここのですね、後ろにつくものは形容詞の場合には主語についている言葉、代名詞だったり名詞だったりしますけれども、そこに合わせて正スイッチしないといけないっていうことですね。ですから例えば3番はエレジャポネーズになっていますけれども、ここの L が仮にソフィーみたいな女の子の名前だったとしても、ソフィーが日本人ってことちょっとおかしいかもしれませんけども、ソフィーエジャポネーズになります。花子エジャポネーズとか、まゆみエジャポネーズというふうになってくるってことですね。さて、今度はavoirを使った例文ですけれども、4番。j'ai un stylo。j'ai un stylo。私は持っています。何を持っているんですか？ペンを持っていると。j'ai un stylo って言うんですね。で、5番、持っている人が複数の人間だった場合、彼らは〇〇を持っています。というような言い方だとすると、ils ont un stylo。ils ont un stylo っていうんですね。作り方として、文の作り方は同じですよね。主語。そしてその主語に合わせた動詞が来る。で、持っているものは何かが後ろに来るという、こういう形になっています。j'ai un stylo に対して、ils ont un stylo っていうことになるんですね。で、今日はですね、このavoirを使った、avoirを使った、熟語のようなものを最後に一つだけお話しておしまいにしますけれども、それは、イリアという構文です。イリアという構文です。で、このイリアというのは、今までとちょっと違うところがあって、いるとあの間に Y の文字が入っていますよね。で、これが何者かはそのうちやりますが、こいつはもともとは代名詞です。ただこの Y という文字が表しているもの今はないと思ってください。
さらに、イリアの先頭についているイルなんですけれども、これも別なビデオでそのうちお話ししたいと思っていますけれども、イリアという構文に出てくるイルは彼ではないんですね。このイルは形式主語と思ってください。何にも表していない。何の意味も持たないけれど、動詞の主語として何か必要だから置いてあると思ってください。ですから、イリアっていう構文があるんですけれども、イルにもイにも意味がないと思ってください。で、このイリアっていうのは何かがあること、あるいは誰かがいることを初めて述べるときに使う構文なんです。例えば、ペンがあります。みたいな時に、その次にやりますように、イリア・アン・スチローって言います。テーブルの上とかに、ペンがあるよっていう時に、イリア・アン・スチローって言います。で、さらに、テーブルの上にあるペンが2本以上、複数ある場合どうなるか。イリア・デ・スチロー。つまり、後ろに来るものが複数であろうと単数であると、イリアの部分は変わりません。イリア・アン・スチロー。イリア・デ・スチロになります。で、このイリアの後ろに来るものは物だけじゃなくて人でも別に構いません。例えば男の子がいるよ。イリア・アン・ギャルソン。女の子がいるよ。イリア・ユン・フィーなどでも構わないということになるんですね。ですから、イリアは存在を表す構文である。で、イリアのアの後ろに実際に存在しているものが表現されると思ってください。イリアのイルには意味はありません。何が存在しているかというと、イリアの後ろですね、に来ているものが存在していると思ってください。それじゃあですね、発音の確認ということで、être、avoir の活用の表と、その下の例文を一度ずつ読んでいきますので、皆さんの方でついて言ってみていってください。いきますよ。Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Je suis japonais. Il est japonais. Elle est japonaise. J'ai un stylo. Ils ont un stylo. Il y a un stylo. Il y a des stylos. Il y a un garçon. Il y a une fille. いいでしょうか。そしたらですね、このビデオの中では、avoir、être という2つのフランス語で最も基本的な動詞の現在形についてお話してきました。現在形ってことは、未来形とか過去形が別にあるって意味ですけれども、最も基本的な動詞の現在形についてお話してきましたが、合わせてですね、確認していただきたいのは、フランス語の動詞の主語として使う8個の代名詞ですね。こういった点についても確認していただければと思います。それでは。